はい、皆さんこんにちは。レオ、レオ前立ちして。ほら、ほい。レオ、ほら。はい、ちょっと飼い主の言うこと聞いてくれないレオちゃんなんですけども、本日もレオちゃんの可愛さを堪能していきたいと思います。一生懸命草を食べてますね。うちのレオは笹の葉とかも大好きなんですよね。ほら見てください。今食べてるのも笹の葉ですね。レイちゃんどうした？庭行こう庭。おいでおいでよ。よーし。あれどうした反抗期か？おいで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 。いろいろ好奇心が旺盛ですね。いや昨日ですね、レオの庭動画初投稿させてもらったんですけど、こう編集してて思ったのが入れるテロップないなっていうことで、ほんと編集も大変で、もうせっかくなんでもう主の声入れちゃおうと思って今日は喋ってます。レオちゃん、庭に行こう庭に。あ、そっちじゃないそっちじゃない。はい、こっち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 。よし。あれこっちだよ。い
や風が気持ちいいですね。ねえレオちゃん。お、レオちゃんの可愛いお尻の穴がくっきりと見えちゃってますね。あと恥ずかしかったのかなレオちゃん。なんか音がしましたね。レオちゃんも反応してます。あ、皆さん待望、本日1回目のおしっこタイムでございます。レオちゃんも興奮してますね。本日も天気がいいのでレオちゃんの綺麗な毛並みがより目立ちますね。レオちゃん、こっち見て、こっち。なかなか読んでも見てくれないんですよね、うちのレオちゃんは。
レオ虫ですね。飼い主かわいいですね。悲しいぞ。あ、こっちおいで。おいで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 。こっちの方が涼しいよ。泣いてますね。レちゃんどうした？お、いただきました。寝そべってますね。あ、ちょっともうリード引っ張っていっちゃってますね。それでも逃げないんでね、安心なんですけど。もう暑いか。ということで何もなかったですが、今回の動画は一旦これで終わりたいと思います。お、最後レオちゃんこっち向いてくれましたね。それでは皆さん、さようなら。